こんにちは、小屋さん専門税理士の田辺浩二です。今日ですね、島根に来ておりましてですね、スペシャルゲストですね、出雲土建の磯井社長にお越しいただいております。お願いします。よろしくお願いします。ちょっとですね、本当に磯井社長にはですね、お話を伺いたくてですね、何かというと積み鉢というですね、あの商品を作られていて、多分もう皆さん知ってる方もいらっしゃると思いますけれども、こう炭をですね、家に置くとですね、こう空気清浄機のようになるというですね、すごい売れてる商品なんですけども、あれをですね、実は私が賃貸併用住宅をですね、新築で建てましてですね、その時に炭をですね、炭鉢を入れさせてもらったというあの経緯がありますね。そしてありがとうございます。はい、そんな出雲土建さんなんですけども、炭の家というですね、まさにこの、ね、お家に炭を入れるというですね、ところをなんかコンセプトにした、売りにした建築をされているというところで、ちょっと改めてですね、お家の中にこう炭を入れる、床とか天井とかにこう敷き詰めるわけですよね。はい、でそこのちょっとこうメリットみたいなのをちょっとお聞きしたいなと思うんですけれども、はい、まず天井に炭は1平米5袋15リッターを入れます。はいはい、だから、はい、まあ 2LDK で、まあ、300袋ぐらい入れるというのが、はい、結構入れますね。入れるんです。はい、でその効果はどういう効果があるかというと、まあ、主には3つあってですね、はい、1つは空気清浄、さっきお話しあった空気をすっきりさせる、はい、フォルマルデヒドとかああいう接着剤の匂いであったり、空気がやっぱりいろんなあの化学物質が、うん、まあ、家には80種類ぐらいの化学物質が出てるんですけど、その種類のを大きく低減できる、うん、だからすっきりいい空気になる、これが1つ目、はい、で2つ目にですね、やっぱり冷暖房、省エネですね、省エネ、はい、節電効果があるということですね。この蓄熱、断熱の効果で冷房を一貫するとものすごく一回天井の裏が冷や、あの炭が温度をもう蓄熱してですね、はい、冷房が効きやすくなる、立ち上がりが早い上に一旦冷えてしまうとずっと持続する、だから冷房の大体 30% ぐらい節電できる、はい、で暖房も同じように暖かい、うん、それと湿度バランスが良くなること、はい、ということですね、うんうん、から3つ目に防音です、はい、マンションの場合なんかはドスンというあの子供の走り回る音、あれがすごく気になる、はい、あれが重量床衝撃音という、うん、低周波の 63Hz 帯域っていうんですけど、はい、そのドスンという音を3割4割低減できる、うんうんうん、まあ、コンクリートを2センチから3センチぐらい打ったと一緒ぐらいな効果があります、はい、まあ、大事認定を取ったりしてはおりますけど、それが主な結果ですね、はい、あ、はい、素晴らしいですね。でその出雲土建さんの素晴らしいところはそれをちゃんと研究開発しているというか、ちゃんと実験をして、ちゃんとそういった証明ができているというところが、はい、なんかすごいなと思ってまして、まあ、それを平成14年からスタートしてて、うん、はい、今ずっと22年、ずっと毎年研究をしてます。まあ、いろんなあの大学と、まあ、島根大学と日本大学、音は日本大学、うん、から最近は東北大、秋田県立大学と、うん、やっぱり空気質の問題から温湿の関係、うん、あの24時間換気との関係、うん、まあ、そういうのをずっと研究を、うん、ずっと今もしております。あ、今もされてると、ね、ずっと毎年継続してやってます、うん、私も以前ですね、お伺いした時にお部屋でこう炭を入れてるお部屋と入れてないお部屋っていうところをこう見せていただいた時に、やっぱ全然違いましたよね。もう空気から全然違うと思ってですね、まあ、入った瞬間分かりますよね、はいはい、分かります、空気は、はい、すごく分かりました。やっぱりうちは、ね、医学部とも共同研究ずっとやっててですね、うん、やっぱ空気質の大切さというのは非常によく分かってますし、うん、アトピー喘息の共同研究もずっと長年やってきましたよね、うん、はい、そうやってるうちにもともと天井に炭を入れたのはアトピーの共同研究で生まれた
それであれは開発したんですよ。そうなんですね。きっかけはそこなんですよ。へえ。天井にアトピーの患者さんの家に入れて、はい、その次に喘息の患者さんに入れて改善した効果があってですね、まあたまたまにせよずっと結構いい成果が出て、はい、現象的には良くなるということで、はい、科学的には医学的には解明はしてません、ただ気持ちはいい、まあ、効果としてはあるってことですよね。改善する人も結構多い、でもそれもなんかすごくよく分かって、その人も新築した時にやっぱ炭が出させてもらって、匂いがないんですよ。新築独特の匂いがなくてですね、やっぱりこう新築するともう 2,3 年ぐらいはちょっとこうね、新築独特の匂いがするかなと思うんですけど、全然ないんですよね。基本的に匂いはずっと出続けるそうです。化学物質が入ってるからパラパラにならないそうです。クロスとか、はい、まあ、流し台とかはずっと出続ける、はい、麻痺してるだけのようです。あ、そうなんですね。そういう麻痺しちゃうんですね。慣れるんですね、人間は。匂いに。なるほど。その中にやっぱ住んでるとちょっとやっぱり健康にも害するみたいな感じになっちゃいますよね。そうですね、やっぱアパートは特にこう入った時、家独特の匂いがするとか、あの匂いが全くないですよ、何年経っても、今住みの家始めて20年ですけど、もうずっと劣化しないし、海のあのコーナーに黒く炭が出ますよね、湿気でカビが来て、あれが全く生えないです。あの色がない、乾燥がいいんですよ、部屋干しの匂いもないというのが喜ばれてます。どんどんやっぱ今島根でこう広げていくような感じで、そうですね、されてますね。基本的に島根で、島根で、出雲で今まで46棟で770世帯させていただきました。はい、やっぱり今度はまあ杖でやりたいと思ってますけど、まあ、基本的には出雲、島根でやっていくという考えでおります。はい、なのでぜひ見ている島根の方、炭の家すごくいいと思いますので、一度なんかの、ね、見学なんかを、ね、していただけると非常にいいんじゃないかなと、はい、いうふうに思っておりますので、まあ、炭ありなしの部屋、向きなしの部屋、未部屋はずっと年中いつでも見れるようになってます。しかも入居率がすごくいいんです。 97% ぐらい、 97%、46棟で、年中一番多いところは10人ぐらい回ってるし、そうですか。いや本当に、でも一度やっぱりこう住むともうそこから離れられないっていうんですね。はい、まあ、口コミでまあおかげさまで入ってるありがとうございます。素晴らしいですね。はい、ぜひですね、本当に島根にお住まいの方、ぜひちょっと住みの家のですね、ちょっと見学いただいて、ぜひですね、ちょっと差別化するっていうところではですね、非常にいいかなと思っておりますので、ぜひですね、ご検討いただければと思っております。はい、ということでありがとうございました。ありがとうございます。